湖南駅こちらは名探偵コナンの作者青山剛昌先生の出身地鳥取県の北栄町にやってまいりました駅から青山剛昌記念館までの間名探偵コナン関連のオブジェやお店がたくさん立ち並んでいて楽しいですよ北栄町はスイカの名産地でもありましてスイカパッカン からの佐伯別館立派な建物ですね。観光の後は三朝温泉に行ってみるね。 プレミアム感が漂う素敵な館内でございますね貸し切り風呂は露天風呂になっておりますのよ満点の湯脱衣室は屋内にあって。 快適ですわよエアコンもあるわね温泉の成分表を見て効能をチェックアメニティがとても充実してるね 温泉泡洗顔売店で販売もしてるのね温泉 BB クリームと温泉化粧水も使ってみることができるのね本日の髪飾りは白いつまみ細工パール入りの立派ない X X よ間違えました一品です。 木の床を優しく照らす和風なランプがいいねそして手ぬぐいは何の柄かわかるかな魚の漢字手ぬぐいでございます 浴室は庭園のようだわ岩陰にひっそりと浴槽がありましたよアウトドア感があって開放的だね。 シャワーもついていたんだけどシャンプーとボディーソープが今話題のバー油のやつでリュウジも興奮したと思うよかけようして温泉に体を慣らしていきますね。 以前行った別のミササ。温泉のお湯みたいに激烈に熱くはないわ。ミササ。温泉には想像を超える。熱い温泉もあるんだよ。 お湯に浸かってみると大きな岩が自然の中にいるような気持ちにさせてくれるよ熱いお湯は岩を下るうちに適温になってくれるんだね新緑もまぶしいね。 浴槽の上には傘の形をした屋根もあるから天候を問わず楽しめそうだね。泉質はがん弱放射能ナトリウム塩化物線、弱い放射線による刺激で自然治癒力が高まることをホルミシス効果というんですって。 今回の手ぬぐいは魚好きのシリネーでも知らない漢字があって楽しいよ魚編に馬と書いて何と読むかわかりますか正解はスクラというんだってボラの幼魚の呼び名みたいです少し漢字の勉強してみようねキャッ マユカザノコ天井点検ゆいがドクソマーティー待て待て慌てるなんとかはもらいが少ないというじゃねえか本日のパッカーねパパ,パパパパパ